またですね、迅速に結果を得るというところで、検出限界値を1リットル当たり 10ベクレル程度に上げまして、発電所から3キロ以内の10地点におきまして、実施します海域モニタリングにつきましても、昨日8月24日に、海水試料の採取を行っております。こちらにつきましてもトリチウム濃度の測定をしてまいりましたけれども、結果が出まして分析値の方、放出停止判断レベルである1リットル当たり700ベクレル、そして調査レベルとなしております1リットル当たり350ベクレル、こちらもいずれもいずれの値以下になっているというところを確認しているという状況です。中方等利益攸关方多次指出，如果核污染水是安全的，就没有必要排海；如果不安全，就更不应该排海。日方期为解决国际社会对于核污染水净化装置长期可靠性、核污染水数据真实准确性、排海监测方案的完善有效性的重大关切。国际原子能机构的报告并不能成为日方强推核污染水排海的通行证，报告无法给予日方排海正当性与合法性，也无法免除日方应承担的道义责任和国际法义务。